午前4時。大事な試験が8時間後に迫っています。その後にはピアノの発表会。何日も勉強と練習を重ねてきましたが、まだ準備ができた気がしません。どうしたらいいのでしょう。もう一杯コーヒーを飲んで、もう何時間か詰め込み勉強したり、練習することもできるでしょう。でも驚くなかれ、本を閉じ音楽から離れ寝る方がいいのです。睡眠は人生の3分の1を占めますが、私たちの多くは睡眠をそうは気にかけません。このような無視は大きな誤解から来ています。睡眠は失われた時間ではないし、大仕事を終えた後の休息だけではありません。睡眠は重要な役割を果たします。睡眠中に身体は重要な機能のバランスをとって調整し、呼吸機能を整え、そして循環から成長や免疫反応までを調整しているのです。そんなの後でゆっくり考えればいいじゃないかって？ちょっと待って。睡眠は脳にとっても重要なのです。身体を循環する血液の5分の1が眠りに落ちるときに脳に流れ込みます。そして眠っている間に脳の中では記憶力の働きにとても重要な再構成が盛んに行われるのです。物を覚える力はそれほどすごくないように思えますが、19世紀の心理学者ヘルマン・エビングハウスは、私たちは最初の20分の間に新しい記憶の 40% を忘れてしまうことを証明しました。この現象は忘却曲線として知られています。しかしこの忘却は記憶の固定によって防ぐことができます。この過程によって情報は失われやすい短期記憶から長持ちする長期記憶へと移ります。この記憶の固定は海馬と呼ばれる脳の主要な部位によって行われます。海馬が長期記憶を形成することは、1950年代にブレンダ・ミルナーによる HM という患者に対して行われた研究で示されました。この患者から海馬が取り除かれると、HM の短期記憶を形成する能力は落ちましたが、繰り返すことで体を使った動きを覚えることはできました。海馬を取り除いたために、HM の長期記憶を形成する能力も落ちました。この実験からわかることは、海馬が長期的な陳述記憶の固定にとりわけ関連しているということです。これは試験のために暗記する事実や概念などの記憶です。対する手続き記憶は、発表会のためにこなさねばならないピアノの運指のようなものです。ミルナーの発見は90年代のエリック・カンデルの研究に並んで、記憶の固定についての現在のモデルを確立したものです。視覚データは最初に脳内信号に変換され、短期記憶として一時的にニューロンに記憶されます。そこから海馬へと移り、そして皮質のニューロンが強化され役割が高まるのです。神経可塑性という現象のおかげで、新しいシナプスの芽が作られ、ニューロン同士が新しく結合し、神経ネットワークがより強固になり、そこで情報が長期記憶となるわけです。ではなぜ覚えていることと覚えていないことがあるのでしょう。記憶維持の範囲と効率に影響することがいくつかあります。例えば興奮している時やストレスを受けている時に形成された記憶は、海馬が感情と結びついているのでよく記録されます。記憶の固定に寄与する重要な要因の一つはお分かりでしょう。良質な睡眠です。睡眠は4つの段階からなり、最も深い睡眠は上波睡眠や休息眼球運動として知られています。これらの段階を脳波測定器で測定すると、脳幹から海馬、視床、そして皮質へと電気刺激が伝達することが観測され、これらが記憶形成の中継局として働いていると分かりました。睡眠の段階によって異なる種類の記憶が固定されていることも分かりました。ノンレム除波睡眠では陳述記憶は符号化されて、海馬の前方部にある場所に一時的に保管されます。皮質と海馬の間で行われるやり取りを通じて繰り返し活性化されると、徐々に皮質にある長期記憶の保管場所に移されます。一方、レム睡眠は起きた状態の脳の活動に似ているため、手続き記憶の固定と結びつけられます。研究によると、方式を覚えてから3時間後、また音階を練習してから1時間後に眠るのが理想的です。これでいい加減に睡眠をとることが長期的な健康を害するだけでなく、前の晩にした知識と練習で得たものを
自分のものにしにくくなるのだと分かってもらえたでしょうか。一晩寝てじっくり考えようということわざが正しいということですね。寝ている間に脳内で起こる新しい結合の再構成と形成に関しては、きちんと睡眠をとることで毎朝新しく改善された脳とともに目覚め、困難に立ち向かうことができると言えるかもしれません。学びが好きな人ならチャンネル登録を。バイリンガル脳のメリットからシルクロードの歴史まで、毎週様々なテーマの新しい動画を公開しています。情報を逃さず、好奇心を持ち続けましょう。